またリオのやつが。あいつどうしてそんなこと。私たちの邪魔する気なのかも。君を傷つけるなんて、今日のやつ許せない。今日は僕の中にいる。君にもしものことがあったら、僕は君を守りきれるんだろうか。匠さん、私のこと思ってて。私それだけで頑張れるから。親父がそんなこと思う。親父にかけよう。絶対に君を離さない。匠さん、前より強くなってる。君のおかげだよ。じゃあ。寝た。なぜ彼女にあんなこと言ったんですか。あったのか。言いつけを守らん娘だな。彼女に言うのは筋が違うと思います。命令なら僕だけに。横浜広域を買収した。お前、取締役として横浜広域に戻れ。ちょっと待ってください。東南アジアに強いあの会社は前から狙い目だった。 M&A が成功したんでな。まあ、不名誉な形でクビになったお前としては雪辱のチャンスだってわけだ。断ります。今さらどんな顔してあそこに戻れと言うんですか。立ち直るためだ。お前の意向なんか聞いておらん。嫌です。どうかしたの。さっきしばらく休むじゃなかったの。いいの。それよりどうしたの。会社が水野物産の傘下に入ることが決まったそうなんです。水野物産の企業買収らしい。そんな、私たちどうなっちゃうんですかね。リストラか運よく残れても本流からは外されるよな。出世の見込みが消えたな。前の重役たちに総入れ替えですって。新しい経営陣が来るらしいわよ。聞いてる？匠さんから。水野を告発しておら。チキシ。終わりだな。システム部にか、相沢です。咲さん、匠の母です。高子よ。お母様。親バカだって言われそうだけど、最近の匠の様子が私心配でならないの。時々姿を消すし、この前は会社を突然辞めてしまうし、主人との間にも何か揉め事があるみたいだし。サキさんなら何かご存知なんじゃないかしらと思って。ええ、そう。あなたのおかげで匠ずいぶん明るくなったのよ。でもそれ以上に匠の身に何かが起きてるんじゃないかって心配なの。
実を言うとね、主人と匠昔からうまくいってないの。お父様と？匠が子供の頃、なぜか主人は匠を暴力的に扱ったわ。何度も何度もひどい折檻を。折檻？恥をさらすようだけど、私も主人が怖いの。私匠を守りたいの。サキさんも同じでしょ。匠のことお願いね。重役の夫人は決まったな。あとは匠だけだ。とりあえず匠さんとサキさんの交際を認めることを条件にしたらどうでしょう。あいつをしっかり跡取りにするまで女は邪魔だ。しかし物は使いようです。利用した後で別れさせればいいんです。確かにそれが一番賢明なやり方かもしれん。何が何でも水野家のファミリービジネスを大きく発展させたい。私の力でな。そのためにはマリコ、待てよマリコ。何よお前、この間どうしてあんなこと。サキさんのあたりお兄ちゃん渡さない。僕をサキさんに渡さないって。だって私たちは、お兄ちゃんは何も分かってないのよ。マリコ、マリコ、お魚ちゃんと食べなさい。うん。あ、おかえりなさいまし。あ、おかえりなさい。たくみ。はい。相沢咲と言ったな。あの娘との仲を許す。だから経営陣に入れ。交換条件なんて断るというのか。私は別れさせると言ったらどんな手を使っても別れさせる男だ。わかりました。でも僕にも条件があります。何だと？ IT 関連の事業を僕に任せてください。今あるシステム部を母体にして将来の事業の柱にします。よかろう。匠さんが横浜港駅の経営陣の一人に。うん。それが君との交際を認める条件だなんて言うんだ。そう。だから僕も条件つけた。前からやりたかった IT 関連の事業だったらいいって。でも。でも君との付き合いをそんな取引みたいなものに使うなんて。それに強盗事件を起こしていて、どんな顔してみんなの前に出たらいいかなんて。でもそれは寮のしたことよ。正直言って迷ってるんだ。お父様の条件飲むべきだと思う。強盗事件のことなんかでちっちゃくなってちゃう寮の思うつもよ。匠さんやりたいことあるんだし、やり直すいい機会だと思う。どうした？子供の頃の君に帰るんだ。匠君、匠さん今日はどうしたんでしょう。もしかしたら寮が警戒して匠君の意識が子供に帰るのを邪魔してるのかもしれないな。匠さん子供の頃にお父様にひどい折檻を受けたことがあるって。
それがトラウマの原因かもしれないな。もしかしたらその苦しみから逃れるために匠さんが寮を作り出したのかも。俺だって生きてんだよ。忘れられないんです、今日の悲しい叫び声。私あんな悲しそうな寮初めて見ました。いや、彼は絶望の中で救いを求めてるのかもしれない。寮に催眠療法を行えば隠された事実が出てくるかもしれない。 IT 事業部の責任者として赴任なされた水野拓海重役です。このシステム部はそのまま IT 事業部のソフト開発セクションに移行します。水野です。皆さんご存知の通り、僕は問題を起こして会社を辞めました。詳しくは言えませんが、訳があるんです。僕自身は決してやましいことはしていません。この度 IT 事業部責任者に任命され、このシステム部を中心にしたチームを編成していくつもりです。皆さんどうか僕に力を貸してください。きっとこのチームを新生横浜広域の柱にしてみせます。お帰りなさい水野さん。俺信じてました。私も、私だって。ありがとうございます。東南アジアと横浜広域との取引をそのまま情報ハイウェイでつないで、水野物産や横浜広域のこれまでの取引を3倍迅速にして3倍増やす、それが僕の目標なんです。燃えるな。本当に言うと腕を腐らせてたんです。よしやるぞ。なあみんな、佐伯君の場合腐らせてたんじゃなくって元から腐ってたんじゃないの？ああ、おつぼねと言われても居残ってた甲斐があったわ。私もやります。水野さん、なんだかたくましくなりましたね。水野さんなんて失礼よ。重役とお呼びした方がいいですよね。水野さんでいいよ。いや、それよりさ、僕このソフト開発セクションのチーフエンジニアを平野由香さんにお願いしようと思うんだけど。私がシステム部でもね、みんなをまとめてきたゆかさんだし、これまでも斬新なプログラムを開発してきてる。どうでしょうか皆さん。そうよね、ゆかちゃんならね。私も先輩だけどね。じゃあ水野さんの歓迎及びゆかさんのチーフエンジニア昇格を祝って乾杯。乾杯。頑張って。おめでとうございます。大丈夫？いや、もうダメっすよ。気持ちはわかるけど飲みすぎよね。さきさんならもう水野さんとどっか行っちゃいましたよ。いいなあ、私も乗りたい玉の輿。私だって。ちょっと待って待って。このままじゃ終わらせねえよ。先。みんながあんなにあったかく迎えてくれるなんて。きっと事業成功させてみせるよ。信じてる。なんかすごく自信が湧いてくる。咲ちゃんの声だよ。たくみさんの力よ。僕
この事業が成功したら水野物産からも横浜航空からも出るつもりなんだ。え？僕に経営者は似合わない。それよりも技術職として生きていきたいんだ。その方が匠さんらしいと思う。咲ちゃん、いつか僕たち、僕の問題が解決したら江ノ島の指輪、本物の指輪に変えないか。幸せな家庭を築きたい。匠さん、そんな急に。ごめん。でも本気なんだ。考えてみてくれる？どうかした？寮はどうなるのかしら。え？私たちが幸せになって匠さんに自信ができたら、寮は。消えるだろう。でも寮は初めから。そうよね。匠さんが作り出した幻の人格だものね。さっきの話考えてみる。マンション売ってかないか。君を抱きたい。だって匠さん、自信ができたんだ。君が欲しThank you.
寮ね。この前言ったことの意味を教えろ。何を言ったかしら。匠の人格は偽物で俺の方が実体だと。気になる？会津川咲、横浜商業短期大学卒業、両親離婚、母親の久江は内縁の夫と再婚、屈折して育った女が、どうりで同じ匂いがするわけだ。君みてえなボンボンやろうとうまくいくはずがねえ。愛沢関が気になるの？匠をいい気にさせたくないだけだよ。愛沢関と匠が結びつけば完全にあんたは負ける。やばいわね。俺は負けねえよ。匠に勝ちたければ自分が誰なのか確かめるのね。匠を追い払い、あなたは完全な実体になる。それから二人で水の家を食い尽くすのよ。親父の秘書のくせに。味方かもわからない奴組めるか。無駄よ。デリレア死んだ。あんたがうちの人に手を出したんじゃないって分かってる。上がるわよ。どうしたのよ。ねえ、あんたに連絡ない？あの人うち出ちゃったのよ。二度と帰ってこなければいい。あの人の親戚とかいろいろ回ったけどいないの。まあ新しい女かも。でさ、お金足りなくなっちゃって。そういうことだろうと思った。この間の今日で悪いんだけどさ、少し回してくんない？いい機会だわ。あいつと別れて私ここに腰をつけてあの人探すわ。え？マンション戻ってサキさんと付き合うの？横浜広域に勤める以上こっからじゃ遠すぎる。親父みたいに重役出勤するわけにもいかないからな。行かないで。それが答えなの？兄ちゃん、先日の新しいプロジェクトに取り掛かります。ゆかさん、ゆかさんたちは2週間以内にテストプログラムを立ち上げて。岡田さん、はい、あなたは営業とのコンセンサスを取り付けてください。はい。じゃあすぐにかかってください。あの、平野さん、じゃあシステム新設に取り掛かりましょう。みんなちょっと集まってください。なんだか水野さん、前よりできる男って感じですよね。さきちゃん、何ぼやっとしてんの？うん、
久美さんから。よかったじゃない。おめでとう。どうしたの？気が重いの。どうして？母がまた上京してきたの。いなくなった父を探しに。あんなやついなくてもいいのに。やっぱり男から離れられない、いやらしい人。私はその人の娘なの。サキはサキでしょ。お母さんは関係ない。でも私が匠さんと結婚したら、あの人はずっと私につきまとってくる。あんな親じゃ水の毛と釣り合わない。結婚なんて成立しない。いい加減にしなよサキ。今まであんたが辛かったのは少なくとも分かってるつもり。でもね、サキと匠さんこれからなんだよ。サキがそんなことでどうするの。水野さんのこと信頼できるんでしょ。だったら問題はただ一つ、匠さんの二重人格よ。それさえ解決すれば、あとは匠さんがサキのことを助けてくれるって。そうね、その通りだと思う。ゆかのおかげで目が覚めた。匠さん助けなきゃ。とは言ってもね、それが大変なんだけどね。手がかりがないわけじゃないの。本当？どうやら鍵を握ってるのは寮の方らしいの。寮を説得して和久先生の治療を受けさせれば。寮のことを説得なんてできるの？わかんない。でも私たちにはその方法しか。危険なやつなんでしょう。何してるの？サキちゃん、平社員が勝手に社長室に入ってきちゃう。困るな。あなた寮ね。さすがだな。いつ気がついた？またお金盗むの？匠さん落とし入れるつもり？さあどうするかな。やめて。何をしてるの。親父には断ってある。東南アジアの取引先のデータだ。 IT 事業部の営業会議に必要でね。失礼しました。匠はもう平社員じゃねえ。泥棒なんかで追い詰めたって面白がねえよ。もっと楽しみの方法をじっくり考えるさ。平野和久さん知ってるわね。ああ、あのひねくれ者の元医者だろ。診察を受けてほしいの。俺にか。水の家で何かあったとするなら、心に傷を負ったのは匠さんじゃなくてあなたよ。あの海であなたは本音を見せた。本当は愛を欲しがってる孤独な人なのよ。
かったふうなこと言うんじゃねえよ。あなた匠さんの一部なのよ。匠さんの苦しみを肩代わりしてるだけなの。やめねえか。その苦しみから救われるには人格を統合することなの。あなたお父さんから虐待されてたんじゃないの。切開されてその苦しみから逃れるために匠さんがあなたを作り出したの。何にも分かっちゃいねえ。ダギ、そんな簡単なことじゃねえんだよ。俺な、俺は本当は今日お嬢ちゃんを罪の野郎だな。あいつは知ってるんですね。こいつは何なんだよ。てめえ妹です。居所知ってるぜ。え、案内してやるよ。寺何なのよあんた。なんだよしつけえな。どうした。たくみから俺に乗り換えんのか。抱かれに来たんならそう言いな。診察受けてお願い。お前匠に本気で惚れてんのか。あ、それとも玉の輿に乗って一生楽に暮らしたいか。でもそうはいかねえ。匠と一緒になったって幸せにはなれねえぜ。あなたの知ったことじゃない。愛されずに育った人間と愛されて育った人間っていうのは決定的な違いがあるんだよ。匠にお前の孤独はわからねえし、お前はコンプレックスを乗り越えられねえ。お前でしょうまくいかねえよ。何がわかるの。お前は匠を愛してなんかない。愛なんか幻だ。セックスするための言い訳でしかない。見てろ。いつまで勝手なことほざいてるつもり。私の気持ちを幻だなんて言わせない。でも私はあんたのことが好き。絶対にそれあんたに証明してあげる。見てなさいよ。やめて。愛してる知らぬ間に恋に落ちていた。風の沙汰で変わった。あや、
かもね胸騒がせたのだろう愛してる愛してる匠さんたった一言がいえいできた今日まで岡田だ社長ずいぶんお盛んらしいなああ これは相沢咲は私の息子水野拓海と付き合っているそれは完全に切れているのかもちろんです私たちはいえ私と咲いえ相沢さんとはもう特にそれは残念だな岡田君はい君はシステム部の中でも特に情報機器の扱いが苦手のようだそれはその匠を IT 事業の責任者にした時から君にはもう用がなかったのだそんなお前を残したのは女たらしの能力を買ったからだ岡田さんあなた相沢咲ともう一度よりを戻せますか美咲ちゃん僕最近なんか変じゃなかった記憶が曖昧なんだよまさか亮が気にしないで私たちが負けるはずないねもし一緒に暮らすなら今のマンションでいい十分よ広すぎるくらいよでも子供ができたらまあそんなことまで回しすぎかな誰か来てるの？愛されずに育った人間と愛されて育った人間ってのは決定的な違いがある匠にお前の孤独は分からないしお前はコンプレックスを乗り越えられない部屋に帰りたくないの匠さんのところに行きたい どうしたの？不安なの。ねえ、匠さん。大抵この前みたいに。この前みたいにって。私今
抱かれてしまった。もしもこの世界で君の全てを傷つけるものが、お前を見つめる匠の目の中に俺はいると思え。騙したるね。水野さんと別れるつもりじゃ。自信がないよ。さっき、お前には水野の優しさがどこから来てるのか分かってるのか。俺は匠が苦しみから逃れるために作り出した人格なんだよ。安心して嬉しい。あいつだけ喋るなんて我慢ならない。ずっと幸せだった。どうしたの？不安なの。ねえ、匠さん。大体この前みたいに。この前みたいにって。どうしたの？咲ちゃん。匠さん。まさか、この前のは、今日。こんなの初めて。あたし、今日に抱かれてしまった。さくちゃん。全部ここに置いとくから。この曲。
きようね。この間は楽しかったぜ。私が抱かれたのは騙したのね。礼の一つも言ってもらいたいぜ。匠じゃお前をあんなに燃えさせてはやれなかった。卑怯者。何が卑怯だ。匠を裏切ったのはお前自身だ。お前は一度も俺を疑わなかった。それどころか自分で喜んで俺のことを求めたんだよ。こんなの初めて。てかお前のあの声が俺の耳が離れないぜ。あ？お前は自分の寂しさを埋めてくれる男なら誰とでも寝る女なんだよ。じゃあ言ってみろよ。お前は匠の何を愛してるの？あ？分かんねえよな。疑いもせず俺に抱かれたお前には、お前は自分の体で証明したんだよ。愛なんてもんが何の意味も持たねえってことさ。言ってやるよあいつに。 あなたには優しくされたい。でもセックスは量なの。やめて。私みたいなインナーはあなたじゃ満足できないってさ。あ？やめて。いいか、いいか、二度と匠に近づくな。もし近づいたらどんな手を使ってでもあの夜のことを全部匠にバラしてやる。お前がどんな風に俺の下でもだいたかたっぷりとな。あいつが知ったらどうなると思う？いいものだぜ。言わないで、匠さんにお願い、言わないで。俺はずっとお前を見てる。お前を見つめる匠の目の中に俺がいると思え。何あんたそんな格好で。ちょっと返事ぐらいしなさいよ。さっきだよ。おい、可愛げないんだから。誰見たのかね本当に。落ちないよ。そんなんじゃ。データベースね。このとこで何やってんの？じゃあ相手は亮だったの？私一度も疑わなかった。それどころか亮に抱かれて。自分を責めたくなるのはわかるけど、さっき被害者なんだから。寮に脅された。
匠さんに近づいたら亮と寝たことバラすって。さっきまさか水野さんと別れるつもりじゃ。亮は水野さんを支える咲の存在に脅威を感じてそんなこと言ってるのよ。今別れたらあいつの思うツボじゃない。もっと水野さんを信じるの。咲は騙されただけなんだから。本当にそうなのかな。え、私は騙されてただけなのかな。何言ってんの。自信がないの自分に。ただ寂しくて抱かれたくて真実を見ようとしなかったんじゃないかって。あいざ、この頃欠勤と遅刻が頻繁だな。すいません。なんだ、ひどい顔色だな。男と何かあったのか。俺でよかったら相談乗ってよ。課長、それってセクハラの王道ですよ。そう、それだけで。アメリカじゃバシーなお寿司ものよ。分かったよ。これ、もう喋れない。あ、そうしてくれる。気を失って目覚めたら朝だった。昨日の夜、何かあった？あなたが眠った後、すぐ帰ったから何もなかった。安心した。眠ったお詫びに今日の夕食どう？あ、匠です。なんだろうね、連絡ないからちょっと心配になってきちゃって。何かあった？別に。どうして？ああ、メール見なかったかな。眠っちゃったお詫びに夕食をおごるって。ああ、忘れてた。そうか。じゃあ今日はどう？今日はちょっとごめんなさい。駅前のパチンコ行ったら全部吸っちゃってさ、もうむしゃくしゃしてデパート行ったらバーゲンだったのよ。あんたのカード使わせてもらったよ。2万には見えないでしょ。ほらこれ万円って全部でいくら使ったの。もう2万ぐらいでガタガタ騒いでたら水野さんに嫌われちゃうよ。さっき電話ってさ、いろいろ聞いちゃった。お父さん水野物産の社長なんだって。ほらいい男捕まえたね。ほらなんでそんなこと聞くの。え、親なんだもの。娘が付き合ってる間の父親がどんな職業してるか聞いたって当然だな。なんでよ、帰ってきた途端にイライラしちゃってさ。若い子の若い子、今度は完璧。あんたは関係ないの。なんと
先生。小学校の先生。じゃあ今日の高校の相手って小学校の先生なんですか？教師ってね、ほら職場恋愛だと限界あるじゃない。出会いが少ないらしいのよ。あ、さきさん。さきさんもいかがですか？合コン。いやだって、何言っても波風立ててどうすんのよねえ。え、だって女性一人少ないじゃねえ。そこがいいんじゃないの。あの、行ってみようかな、合コン。さき、そろそろ新しい出会いも欲しいかなって。おい、いつまで食ってんだ。一時だぞ。いや、なんでも仕事はしろよ。絶対変ですよ、さきさん。だって水野さんの前でわざと傷つけるの。新しい出会いが欲しいなんてさ。あんたが合コン誘ったりなんかするからよ。でもまあ、あれはどうかと思うけどね、私も。さっきカオルさん乗り気だったじゃないですか。私は止めたわよ。何が止めたんじゃないですか。カオルさん、私は止めました。あの夜、寮が現れた。そうだね。何があったの？メールに書いたでしょ。あなたが眠った後すぐに帰ったって。バスローブで？目が覚めたら寮になると思ったの。だからすぐに帰った。じゃあどうして僕のことを避けるの？前にもこんなことがあった。君が何も言わずに避けるときは、僕を傷つけることを恐れて何か隠してるときだ。隠してなんかないわよ。僕を見て、僕を見て。亮と寝たのよ。これで満足した？さくちゃん、私は疑うことなくあなたに化けた寮に抱かれて感じたのよ。君は何も悪くない。すべて僕が。あなたの優しさは私を惨めにする。あなたが優しくすればするほどこんな自分に耐えきれなくなる。この体が咲ちゃんを抱いた。そんな水野つけてた。あの写真、あなたが。水野の親父に命令されてな。お前たちの仲を引き下げて。さき、お前には水野の優しさがどっから来てんのか分かってんのか。あいつは俺たちとは違うんだよ。俺たち庶民が味わうような憎しみや苦しみから
あいつは金と権力の力で守られて生きてきた。あいつの優しさが自分を守る脆さだ。いつか必ずお前を傷つけることになる。俺がお前にした以上にな。お前、俺にそっくりだ。身近な安らぎに満たされず、寂しさを埋めようと誰かを求める。お前が自分の寂しさを埋めてくれる男なら誰とでも寝る女なんだよ。何があったんだ先生。うん。僕の診療記録を見せてください。知りたいんです、亮がどんな男か。この手で大切な人傷つけて自分が何も知らないなんてもう耐えられないんですよ。僕の診療記録を見せてください。お願いします。気持ちは分かるが、まだ早い。もう少し待つんだ。いいね。ミルクを忘れてきたな。いいね。私のところにやってきて自分の診療記録を持ち帰った。寮の行動を探ろうとして、いや無理にとは言わない。しかし、まあ、彼には君のような理解者が必要なんだ。もしもし、もしもし、すいません。って何を教えてあげれば、あなたがどんな目に遭ってるのか。君は どうして君がここに。親父ですか。ご想像にお任せします。さっきの彼女にどんな目に遭ってるのか僕に教えろって言いましたよね。君はここでの僕を知ってる。ええ。君から見た僕はどんな感じですか。私
までお金かになるんですか？いえ、そういうわけだ。正直とても驚きました。どうしてですか？あんなにのびのびと楽しそうな匠さん拝見したの初めてでしたから。少々乱暴な印象も受けましたけど、そこがまた魅力的で。サクさんは彼女よくここに来るんですか？またそんなに警戒なさらなくても、彼女のことは社長には報告いたしません。でもここでの彼女を知って安心しました。こんなに明るい笑顔をお持ちの方なら、匠さんのことをお幸せにできる。おい、でも幸せそうに。いいわ、私はいいわ。マリコ、どうしたんだ？何があったんだ？俺といたいんだってさ。な、うん、帰ろう。やめて。帰るんだ。行けんだ。お姉ちゃん。教えたはずだ。お兄ちゃんはどうなの？あの女の愛情を期待してるから。もう一度言う。自分以外を信じる。俺のことも